今回は生成 AI 関連として盛り上がるデータセンター銘柄であるティッカーシンボル CLS を解説するよ。 AI サーバー、ストレージ、ネットワーキングというまさにデータセンター関連という事業を行っているよ。ハイパースケーラーという大規模サーバーを持つ企業を顧客に持つよ。株価パフォーマンスは2024年5月31日現在、1年でプラス 339%、 半年でプラス 104%、 四半期でプラス 23% と驚異的な数字だよ。今回はデータセンタービジネスの内容、直近決算、カンファレンスコールについて説明するよ。まずはじめに2023年11月29日のバーチャルインベスターミーティングの資料の中からデータセンター関連の記載について見ていくよ。まずは基本的なおさらいから。データセンターの設備投資は今後堅調に成長していくことが予想されるよ。 AI のTAMについて CAGR で 21% を想定しているよ。TAMはある事業が獲得できる可能性のある全体の市場規模のことだよ。 CAGR は年平均成長率のことね。2023年で$242 billionから2027年には $511 billionと2倍以上になることが想定されているよ。 AI 機械学習コンピューティングのTAMも CAGR で 27% を想定しているよ。ハイパースケーラー、これは100万台規模のサーバーリソースを持つところだけど、それがこの投資の3分の2を占めると言われているよ。2023年に$19 billionのところ、2027年には $49 billionと、こちらも 2.5 倍近くになることが想定されているよ。DC ネットワーキングのTAMは CAGR で 9% を想定しているよ。データセンターのハードウェアの設備投資の 8% ぐらいだよ。こちらも2023年に$23 billionのところ、2027年には $32 billionになることを想定しているよ。データセンターの投資サイクルは、ハードウェア支出の長期的な増加をサポートすると予想しているよ。投資サイクルとは、サーバー、ネットワーキング、ストレージの順番で来るよ。CLS は2022年と比較して2023年では AI、ML コンピューティング需要が3倍を超えるよ。 AI ワークロードとデータセンタートラフィックの増加によりネットワーキングの更新サイクルが 400G から 800G になると予想されるよ。ストレージ需要は通常ネットワーキングの更新に続くよ。すなわちストレージの需要は遅れてくるよ。AI は次の長期技術投資サイクルの始まりだと予想されるよ。 Google の CEO は AI を全ての人にとってより役立つものにし責任を持って導入することが今後10年そしてそれ以降も私たちの使命を達成するための最も重要な方法だと言っているよ。 NVIDIA の CEO は新しいコンピューティング時代が始まりました。世界中の企業は汎用コンピューティングからアクセラレーテッドコンピューティングおよび生成 AI へ移行していると言っているよ。アマゾンの CEO は生成 AI の大きな爆発的な可能性について話しているとき、マラソンの数歩手前の状況。これは私たちが知っているほぼ全ての顧客エクスペリエンスを変革すると思いますと言っているよ。CCS、これはコネクティビティ&クラウドソリューションというセグメントを表すよ。最新の決算情報は後で見るけど、ここは去年のデータで概況だけ。顧客の多くはハイパースケーラーだよ。残りは OEM だよ。エンドマーケットはコミュニケーションが多く、続いてサーバー、そしてストレージの順番だよ。ソリューションは EMS が多く、続いて HPS だね。EMS が電子機器受託製造だよ。 HPS がハードウェアプラットフォームソリューションだよ。こちらが CLS のハイパースケーラーの顧客について説明しているスライドだよ。
年間のハイパースケーラーの売上は CAGR で 48% で成長しているよ。 HPS、HPS ではないものの両方が成長しているね。魅力的なマージンだということだよ。またトップ5のグローバルハイパースケーラーに現在納入しているよ。製品別だと 400G 以上が多く、次いでサーバーが多いよ。 400G 未満やストレージは2023年ではそこまで多くはないよ。特に成長しているのは AI、ML サーバーとハイエンドネットワーキングだよ。 CLS の HPS 事業はハイパースケーラーと法人顧客の両方をサポートしているよ。サーバーとストレージについて説明するね。カスタムシリコンのためのソリューションに特化した AI、ML コンピューティングの要求をサポートするための先進的なケーパビリティがあるよ。ハイパースケーラーのカスタムシリコンの展開は CAGR で 33% あるよ。次にネットワーキングについて説明するよ。 400G スイッチングはトップのマーケットシェアだよ。 800G もシェアを維持および拡大する有利な立場にあるよ。データセンター&ハイパースケーラー顧客に対する競争優位性について説明するよ。先進的な液体冷却と光学技術を含む独自の AI ソリューションがあるよ。AI 産業リーダーが促進するデータセンターネットワーキングと AI、ML コンピューティングの独占的なポジションがあるよ。複数の技術サイクルにわたる次世代プログラムの設計と製造があるよ。製品ライフサイクル全体にわたる価値提供する ITAD と資産管理サービスがあるよ。優れた品質とデリバリーによりフォローオンプログラムの利用率が高いよ。ここからが最新の2024年 Q1 決算の数値だよ。売上は前年比 20% の増加だよ。特に CCS セグメントでは 38% の増加だよ。 EPS も 0.65 ドルの増加で 0.85 ドルだよ。セグメント別の売上と利益はこちら。 CCS の割合が大きいね。ちなみに ATS はアドバンストテクノロジーソリューションズで航空宇宙及び防衛、産業、ヘルスケア及びキャピタル機器事業などを対象としているよ。 Q2 のガイダンスはこちら。売上も EPS も Q1 と同程度を想定しているね。 Q2 の売上の見込みがこちら。コミュニケーションは 40% 半ばの増加を想定しているね。エンタープライズは20% 前半の伸びを想定しているね。2024年のガイダンスも売上、EPS ともに引き上げてきたよ。業績が好調の見込みがわかるね。さて、CLS のカンファレンスコール、正直、文字だらけの4つのスライドが続いて申し訳ないけど、データセンター関連の記述が大量にあるから、そのまま読み上げるよ。CLS を理解するだけでなく、データセンター界隈で何が起こっているか理解するためにもじっくり聞いてね。年初からの好業績はハイパースケール顧客の継続的な需要の強さによる CCS セグメントの伸びがあるよ。市場予測では現在チップメーカーによる設備投資は生成 AI アプリケーションで使用されるプロセスに対する需要をサポートし、自動車などの他のセクターの製品におけるシリコン含有量を増やすために2025年まで増加し続けると予想しているよ。ハイパースケーラーのお客様からの需要の強さにより CCS セグメントの非常に力強い成長しているよ。新しい AI 及び機械学習アプリケーションに対する需要の増加はこの投資サイクルを支える主な原動力だよ。2025年まで CCS 製品に対する需要の強さを維持する可能性が高いよ。そのためデータセンター向けの重要な製品とサービスの主要プロバイダーとしての地位を維持するために容量の拡張やエンジニアリング機能など必要な投資を続けているよ。エンドマーケットについて AI、
ML コンピューティングの導入の増加と新しいプログラムの立ち上げに支えられ、今後の四半期もエンタープライズの需要は堅調に推移すると予想しているよ。ハイパースケーラーのお客様からの HPS ネットワーキング製品に対する強い需要と新しいプログラムの拡大に支えられ、2024年を通じて持続的な成長が見込まれているよ。当社の HPS 事業では、需要は通信エンドマーケットの需要とほぼ一致しているよ。ハイパースケーラーによるネットワーキングインフラストラクチャの導入増加に支えられ、2024年を通じて2桁の成長しているよ。さらに、800G プラットフォームを含む新しいプログラムの受注は、年間を通じて、そして2025年にかけて増加すると予想しているよ。ハイパースケーラーの需要は複数の市場で健全であり、需要の兆候は健全ですが、実際には見通しにかかっているよ。ハイパースケールの顧客は一般的に約12ヶ月の見通しを提示しますが、6ヶ月を超えると需要のダイナミクスが働くよ。需要は供給を上回り続けるため、材料の入手可能性が向上すると注文が加速するよ。次に、顧客のリソース制約やある程度のテクノロジーの移行によって顧客の導入計画に多少の変動があるよ。そのため、第4四半期の見通しは少し不透明だよ。今後数ヶ月で見通しは固まるはずだが、そのため上半期の見通しは通年の見通しと比較して横ばいになるよ。最大の顧客で 34% だが、同時に通信分野で非常に大きな成長が見られ、第2四半期も続いているよ。つまり、当社はこの最大の顧客と20以上のプログラムを実施しています。そのため、この大規模な顧客とのコンピューティング面での需要が高まっているだけでなく、スイッチング面でも加速が見られます。さらに付け加えると、当社の主要顧客は、同じプラットフォームである通信エンタープライズの多数のハイパースケール顧客で非常に健全な成長を続けているよ。400ギガは多数の顧客にまたがっているよ。また、今年から来年にかけて800ギガスイッチも増やしていく予定だよ。来年、800G スイッチランプでさらに多くの顧客が参入するよ。HPS については、HPS はネットワークだけに限定されず、最近ではコンピューティングモジュールにもかなりの量の HPS コンテンツがあることも指摘しておくことが重要だよ。より複雑で困難な製品の導入を好むハイパースケーラーもいますが、これは当社にとって非常に有利だよ。HPS で当社が示す成長率を目にしているのは、これらのソリューションが特定のハイパースケーラーの需要要件に本当に適合しているからだよ。したがって、AI タイプのデータセンターへの移行が見られるということは、より複雑な製品を意味するよ。これは、CLS が望んでいることだよ。サーバー側では多くのお客様にサービスを提供していますが、エンタープライズ側で注目すべき重要な点は、ハイパースケーラーで総収益にまで引き上げると成長が続くということだよ。ハイパースケーラーはキャペックスをあるタイプの製品展開から別のタイプの製品展開へと時々シフトしているけど、全体としてはハイパースケーラー全体で引き続き堅調な売上高成長が見られるよ。大手ハイパースケーラーの大半と非常に強い関係を築いているよ。これらのハイパースケーラーと開発中または現在立ち上げ中の新しいプログラムを数多く獲得しているよ。したがって、当社はその一社の顧客だけに依存しているわけではないよ。たまたま当社の最大の顧客が現在多額の投資モードに入っており、それが集中度を左右しているよ。時間の経過とともにこれらの投資レベルは下がるかもしれませんが、他のハイパースケーラーの投資レベルは上昇するよ。したがって、当社のハイパースケーラーポートフォリオ全体は非常に健全だよ。マーチャントシリコンよりもカスタムシリコンに大きく傾いていて、その切り替えの恩恵を受けているよ。ハイパースケーラーはカスタムシリコンへの投資を続けているよ。
そしてこれらの新しいカスタムシリコンが市場に投入されるにつれて、私たちはそれらにアクセスし、今後これらのタイプのソリューションをお客様に提供できると確信しているよ。したがってこの傾向は続いており、私たちはそれを活用しつつあるよ。週足チャートはこちら。昨年半ばぐらいから上昇を始め、一時的な調整はあるものの、ずっと右肩上がりで上昇しているよ。特に今年になってからの上昇は大きいね。それじゃまた次回、みんなのコメントも待っているからね。バイバイ。